はいどうも皆さんこんにちは、トリッピーです。ということで今回はナイトユニゾンのカードをシングル買いしにカード屋さんに行ったんですけれども、そこでちょっとだけ気になるオリパの方を見つけたんで購入してきましたと。それがですね、まあガチャガチャなんですけど、1回1200円で外れ枠でもほとんど元が返ってくるというガチャガチャになりますと。はい、こちらですね。なぜか1000円じゃなく1200円っていうところにね、俺は期待をして、あの小銭をたくさん作ってそのガチャガチャを回したんですけれども、5回分なんで6000円分購入してきましたと。どうやらサポートの SR もしくはポケモンの SR、SSR 以上が確定で入ってるということなんで、まあちょっと期待してます。ちなみに当たり枠にはエリカのおもてなしとかも入ったんで、いやまず外れ枠でほとんど元が返ってくるのに当たり枠にちゃんとそういうね、高価なカードを入れてるってことは本当にそうなのかなっていう、まあ検証も今回は兼ねておりますが、早速やっていきたいと思います。やっていきましょう。はい、じゃあ1パック目から見ていきましょう。どうやら2枚入りで、1枚は汎用カードのノーマルが入ってるということになりますね。お、光ってるね、これ。こっちが光ってるから、ってことは、こうすればいいのかな？はい。ハイパーボール、あ、なるほどね。まあ、汎用ですね、これは。ということなんで、じゃあこっちが当たり枠見ていきましょう。1200円分。逆にこれ1枚はね、全然値段がほとんどつかないカードだから、これ単体で1200円分だから、ちょっと期待できますね。見ていきましょう。せーの、はい。おーっと、何やいの SR、 これは普通にいいんじゃないのか。確かに確かに確かに、え、普通にちょっと返ってきてるか、もしかしたら。普通になんか当たり枠には確かに入っていなかったが、これが入ってるのはめちゃくちゃに期待できますね。期待ができます。じゃあ次、どんどん見ていきましょう。1枚目はラニューの SR、 しかも個人的にね、僕このあのオリパにまあこれ入れられがちなカードであるんですが、僕的にはこれキャバクラのデッキめちゃくちゃ組んでるんで嬉しいんですよね。はい、じゃあ見ていきましょう。これは、こっちがノーマルかな、多分。そうだね。お、こだわりハチマキ入ってますね。これもなかなかに普通に使えるカードで、何枚やっても嬉しいんでいいですね。はい、じゃあ見ていきます。せーの、チラリ、うおいなるほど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 。いや、これは嬉しいよ。つか持ってなかったカードだから、あの2枚とも。いや、まあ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 ありですね。あんなにウルトラシャイニーの、多分これウルトラシャイニーなんですけど、ウルトラシャイニーで SR 当たらなかったって言って、こんなオリパ1200円のオリパ2回方2回連続出てくんの、そんなことある？まあルミタンが、来ましたと。はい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 。じゃあ次ですね、3パック目になりますと、いやこれでも普通に多分1000、ルビタンギリ1000円超えないかな、ラニー多分超えると思うから、まあ確かにね、あの歌い文句通り、なんかかもられた感全然しないですね、これに関しては。でもってちゃんと当たり枠を引いていければいいってこと、いいってことだから。さあ、ハイパーボーリングからの当たり枠来たら普通にアドなんだけど、俺なんかもう普通さ、こういうガチャガチャはアド出て当たり前だと俺は思っている。あー、なるほど。キングドラの SR、 これどんなポケモンだったっけ。このポケモンについてる水エネルギーの数かける50のダメージ追加。あー、なるほどね。だから水ポケモンって大体そのエネルギーの数っていうカード多いですよね。いや、まあこれ普通にでも結構いいんじゃない。ちょっと値段とかが相場わからないですけど、もしかしたら1000超えんのかな、どうなんだろう。ちょっと後で調べてみないとわかんないんですけど、まあ1200円で超えてるカード、ラニューがギリギリ買い値だったらお店によっては1200円超えるぐらいなんじゃないかな。で、残り2パックです。いやでも個人的にはちゃんと本当にポケモンの SR とかが出てくれるのも純粋に嬉しい。これはめちゃくちゃ損した気がしない。前回のオリパがひどすぎた、俺個人的には。こっち、あ、また SR だよ、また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  SR だよ。これは期待していいんじゃないのか。しかもサポートの SR でしたね、こだわりハチマキ。なんかまたキャバクラな気がする。俺かぶって、まあ、でもかぶってもいいから、俺嬉しいから。せーの、はい。おお、え、マーズは、マーズはこれ普通に最近なんかノーマルの方がめちゃくちゃちょっとだけ値上がりしてましたよね。自分の山札2枚引いて、その後に、相手のは、手札から1枚ハンデスできるんですけど、これはなんかちょっと曲がってるけど、曲がってるけど、これまず普通に当たりなんじゃないかな。これ当たり枠ですね、多分。1200円余裕で超えましたね。はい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 。
これは嬉しい。というよりまず美少女の女の子のサポートがこうやって3枚も出てくるのは普通にこれ個人的にはありだぞ。ちょっと勝ってるぞ。いや勝ってるのか、なんか勝ってる気がするぞ。最後にじゃあエリカのおもてなしで大勝利を収めて終わりましょう。はい、じゃあこれが私が本日買ってきたパックの最後になります。これ良かったな。こんなにいい感じなんだったら本当になんか戻ってくるんだったらもうちょっと買っとけばよかった。不思議な飴、不思議な飴。はい、じゃあ最後いきます。何が来るかな、せーの、はい、おー、リーフィアの SSR か。どうなんだろう、これは。でも個人的には嬉しいですね。まあ、EV の進化系やっぱなんだかんだでキャラ人気とかもあるからね。青葉の息吹、このポケモンがバトル場にいるなら自分の場に1回使えてエネルギーがついてる自分のポケモン1匹の HP を50回復できますと。はいはいはい、ということで、いや、これについてはちょっとピント合わせる。はい、ということで1200円のオリパ、5回やった結果になりますと。いや、これ個人的には、マジでね、歌い文句は間違ってなかったんじゃないかと思う。外れ枠でもほとんど返ってきてるんじゃないか。多分このマーズは当たり枠かな。マーズは当たり枠だと思います。でもってラニーちょっと微妙なとこだけど、まあ外れ枠っぽい感じのカードでも、まあ1000円は超えずとも、ほとんど返ってきてるみたいな感じで、確かにまあまあオリパーで出てきたら個人的には嬉しかったけど、まあ確かに僕6000円の得はしてないのかな。はい、ただもしこれで当たり枠のカードがちゃんと3000円とか4000円のカードが当たっていたら、そういう意味ではアドだったはずなので、どれぐらいの確率で入ってるかわかんないですけど、まあそういう意味ではこのオリパー個人的にはありでした。もうちょっと買ってもよかったかな。これぐらいのこんな感じのカードが入ってくるなら、何よりね、俺持ってなかったカードなんですよ。もうここら辺はリーフィアとか持ってたかな、多分この SR3 枚とか多分全部持ってなかったカードなんで、その持ってない SR が当たったっていうのはめちゃくちゃに嬉しいですね。なんだったらウルトラシャイニー俺10箱買って、こういうカード SR まだ1枚も出てませんからね、自分で地引きはしませんから。それが今回こうやって2回連続で出てくれるのは、まあすごくありがたかったということで、今回は、これぐらいで終わりたいと思ったのですが、ちょっと早かったのでもうちょっとだけおまけがあります。はい、ということでおまけです。こちらですね、無個性インパクト、活動の幅拡張パックっていうなんかめちゃくちゃになんか面白いタイトルのやつがあったんですけど、すいませんね、これね、あれなんですよ、ちょっとリスナーさんによるオリパーをいただいたんですけど、ちょっとこれの紹介ができてなかったんでやりたいと思いますと。まあこれお手紙と一緒に入ってて、ポケモンカードのね、あの差し入れ紹介したと思うんですけど動画で、まあそれとはね、お手紙の方にこれ入っていて、ね、手紙ね、なかなかね量が多いからね、僕ねゆっくり読んでたんですけど、それを読んでるタイミングで、あ、まだポケモンのカードのオリパーあったみたいな感じで気づいたんで、ちょっとタイミング遅れての紹介になってしまいました。申し訳ありません。ということで、なんかスリーブが違うのが1枚入っていて、残りは、こんな感じでカードは1枚ずつ入ってる感じかな。見ていきましょうか、せっかくなんで。はい、では1枚目から見ていきましょう。まあ、せっかくだからこうしてスリーブにもう一回戻してから見ようかな。はい、いきます、せーの、チェラリンチョつぼつぼ GX。 お、でもダブルレア、ちゃんとしっかりとダブルレアが入ってくる。ちなみにこのね、つぼつぼね、あれなんですよね、エネルギーが2個以下のポケモンからはダメージ受けないんで、まあなんかそういう感じでエネルギーがすごい少ないポケモンからだったらちゃんと止まるんで、まあもしくはそのテンポロスさせることができるんで、エネルギー張る分に普通にツボツボとかは強いと思うんだけど、全く対戦で使ってる人見なくなりましたね。はい、じゃあ次です、行きましょう。2枚目、チラリンチョ。おー、バンギラスか。カメラの設定変えてきましたと。このバンギラスは確か繁盛さんがデッキ組んでて、僕と何回か対戦したことありますね。普通に面白いカードです。ということで、さらに次、悪って結構さ、ダークオーダーとかナイトユニゾンとかさ、なんかなんていうのかな、大々的に強化されてるされてるっていうイメージあるんだけれども、結局中身を開けてみたら雷強化っていう感じじゃありませんか。まあでもそれでもなんか結構優遇されてる方ですよね。はい、じゃあ次も、いきましょう。はい、おー、ルザミーネのプリズムスター。残りのサイド枚数が3枚だったらウルトラビーストが相手のポケモンから技のダメージ受けなくなるよみたいな感じで、まあちょっと使いどころ自体がね、難しいけど、まあウルトラビーストはそれ3枚とか4枚、自分のサイドが3枚4枚の時にすごいね、ビーストリングとかで活躍できるんで、まあそういう意味ではまあ入れてもいいのかなって感じで、あんまり入れてる人は見ないですけどね。はい、じゃあ次、どんどん行きましょう。ほよっと。じゃあ行きます。せーの。はい。おーし、
かも来た、これめっちゃ嬉しい、ズガドン GX。 これ俺やっとこれで4枚揃ったか。ズガドンはこれもう言わずと知れた、かなりのガチカードですね。ズガドンアーゴヨンとかのデッキはもう大会でもバリバリ活躍してるんで、ダブルレアでも そこそこに、お値段もつくカードでございますと。最後これだけなぜかスリーブが違うから、もしかしたらなんかすごいカードなのかもしれない。いや、なんか変にハードル上げちゃいけない。無効性インパクト、あ、待って、そういうことか、今気づいた、超爆だ無効性インパクトじゃねえ、超爆のカードだ。全部ズガドーン、バンギラス、ツボツボって全部これ超爆インパクトのカードですね。予想できるぞ、これ超爆のカードが入ってる。多分ルザミーネプレゼムスターも超爆なのかな。超爆なんだ、ウツギ、ロストミキサー、いきます、そっちかあかねー。いやでもこれは普通に嬉しいね、モモミルクのやつですね。いやこのあかねのデッキ、だから最近あれだな、僕自分の千円オリパからもあかね出ましたね。これあかね2枚目ですね。いやこれでも普通に嬉しい、かわ、何よりね可愛らしいし、一番思い入れのある世代になってるから普通になんか見てて嬉しいんですよね。このアカネのミルタンクの転がるがねめちゃくちゃ強いんですよ、ポケモンのゲームの方だけど。はい、ということで、ちょっとまたピント戻しますということで、今回の、無効性インパクトもとい、これは多分超爆インパクトの、カードのオリパになりましたね。ツボツボバンギラスルザミーネズガドンアカネって感じで、まあこれはでも普通に嬉しかったですね。最近だとね、超爆インパクトだったらうつぎ博士のレクチャーってカードがノーマルでもねかなりね高騰していて値段が上がっていて1200円ぐらいでお店で売られているんですけど、超爆インパクト自体もかなりね開けてもいいボックスになってきてるんじゃないかなと思います。ズガドーンとかも出ますからね。はい、ということで、今回は、ここまで動画見てくれてありがとうございました。動画飛ばす人もいるかもしれないんでもう一回並べておくと、1200円オリパで出たカードについては、こんな感じになりましたと。まあ、そこそこだったんじゃないですか。はい、また明日のトリッピーの動画でお会いしましょう。じゃあねー。